は続きましてですね、火災がないのに火災報知器を鳴らすこと、これは偽計業務妨害罪になりますでしょうか？なり得ると思います。これ火災報知器を鳴らす行為っていうのは押しただけなんで、喋ってないから嘘ついてないんじゃないのとも思えるんですけれども、その行為自体が火災があったっていうことを前提とする行為になりますから、火災がありましたというふうな報告行為なのに本当は火災がなくって結局何がしかが出動しないといけないっていうふうな状態を作るわけですから、これは十分偽業務妨害罪に当たってもおかしくないと思いますね。ですんで、なんか行動で嘘をついてるみたいなそうですね、はい、そういう話なんですね。ですので、偽計業務妨害罪になりうるんだというところですかね。はい。